様の、はい、リアル母ちゃんの趣味を聞きたいなと。気になる。リアル母ちゃんの趣味ありますわね。ちょっとね、これはね、共有、なんていうの、みんなにちょっと知ってもらいたくて、ここでね、話そうと思ったわけなんですけど、この3つのエピソードすべて。その、まあ、誕生日がありまして、スバル、7月2日に。はい、で、はい、誕生日プレゼントの中で、スバル、その、今年の前半ぐらいに、ゼルダをめちゃめちゃしてたんですね。ああ、やってたね。で、ゼルダをめっちゃしてた影響か、時のオカリナの、オカリナがあるじゃないですか。うん、リンクがやってる、ポポポポって。うん、あれが、売ってるんよ。売ってるらしくて、でそれ、色違いで、なんか4種類、3、4種類ぐらいあるんだけど、それが、プレゼントをたくさん送っていただいたおかげもあって、フルコンプしてしまったんですね、まず。あら、素晴らしい。そう、でも、スバル結構、ゼルダ好きだから嬉しくて、1個だけ手元に置いて、で、まあ、残りを、一応、スバルの、実家の部屋に保管しといてもらおうと思って、うんうん、まあ、実家に送ったんですよ。なるほど。でそしたら、まあ、この前、父ちゃん来てて、うん、なんか、父ちゃんが言ってたんですけど、うん、なあ、スバル聞いてくれ、つって。うん。最近、月曜日とか、その昼間になると、うん、母ちゃんの部屋から、ポーって聞こえてくんねん。なんやと思う何お前のオカリナ吹いてんねやって。母ちゃんが、うちのオカリナのオカリナをスバルの部屋で練習してるらしくて。あー。なんかまあ、それはいいんだけど、うんうん、本当に平日の昼間に、練習するのだけはやめてくれってなんか昼間にそのどこかの家からポーっていう音がめっちゃ聞こえて、オカリナをね奏でているっていうこのね、なるほどね。でもオカリナを趣味を見つけたってことですよね、かおちゃんはね。まあそうですね。まあでも結構ビビりますよね、実の母がオカリナ吹いてたら。確かにな。いますな。え、これ、本当か嘘か？うん。ジャッジするの？結構難しくないですか？ね、本当、いや、本当っぽいけどな。本当っぽい。難しいでしょう。そう。逆に父ちゃんの方が吹いてる説もあるからね。あー、そういうのね。そういうのね。そうそうそう。なるほどね。どうなんだろう。父の説を押すなら確かにあり得るかも。確かに。これは逆に嘘っていう可能性もあるな。どうなんだろうな。これは本当なんじゃない？ああ。かな、なんか結構すんなり答えてくるからね。うん。というわけで、じゃあこちら、嘘か本当かジャッジをお願いします。いきますよ。はい、せーの、嘘ー、割れましたね。割れたね。あ、うちは嘘だと思います。いや、ほんと、僕もほんと。あ、じゃあ3人ほんとで嘘1人ということで、じゃあ正解をスバルさんもお願いしてもよろしいですか？正解は本当です。あー、ほんとだったんだ。ほんとだ。父ちゃんから聞いた話で、ここ最近で一番笑った話ですね。なんか、実の母が時のオカリナにハマってるっていう。なるほどな。Thank you for watching.